九州平定後、小田原討伐を決めた秀吉は全国の大名に召集をかけた。これに応じ、徳川をはじめ北陸の前田、九州の立花ら諸大名が参陣。北条の盟友で最後まで豊臣への心中を渋っていた伊達家もついに軍列に加わった。こうして小田原城は未曾有の大軍勢によって包囲される。だが北条軍は難攻不落と謳われた献上と一族の結束を武器に抗戦の姿勢を崩さない。秀吉は天下統一を完成すべく諸侯に号令をかけた。第7話、小田原討伐。イエストロー、野暮よお付き合いくださらんか。こういう高いところでパーッとすると甲状腺のウサも吹っ飛んでスカッとするわ。しかしまさしく献上の名にふさわしい。これをまともに攻めれば被害は幾ばくか。まともに攻める必要なんぞあれやせん。そもそも籠城は救援が来んなら勝ちはない。言うなればありゃ自滅の道連れ待ち。そんなもんに付き合うなんて馬鹿げとるわ。わしの大阪城はあの小田原の数倍かて。じゃが所詮は人が守るも落とせるんさ。どうやってでござろうか。わしが日の本中の圧倒的な物量で囲んで騒いどるで、城の門は相当参っとるはず。そこで何か負けても仕方ないっちゅう理由を向こうに投げてやればええ。そうすりゃ向こうから出てきてくれて、どんな献上でも戦はさっと片付いてまうわ。今回は敵の兵糧を狙おうと思っとる。あ、ところで家康殿。は。この戦が終わったらこの関東を頼まれてくださらんか。は。戦が終われば太平が来る。兵をしとった多くの男衆が仕事をなくす。わしゃ大阪の町を大きくすることでそいつらに仕事を与え養おうと思うとる。じゃが競争相手がおりゃせんといまいちこう燃えんでな。どうじゃ家康殿、この関東に今日大阪にも負けん大きな町を作られんか。お引き受けくださるか。嬉しいの。ではこの戦勝ちましょうぞ。
生まれるのが20年遅かったわ。
嘘だ。いつも話してんだろ。おめで使わず。やろう、武将の意地。見せない。お見それしました小田原城の包囲はほぼ万全じゃない。してのけるか。一歩一歩で本丸を目指すぞ。恐れながら信玄つかまつる。敵は牢城に備え城下に兵糧をため込んでいる。よし、片石の方、兵糧が来れば戦うわ。どうなるぞ。どこらで接収するんじゃ。お供が
の行く手を阻むからよ。やれやれ、秀吉ってのも愛した器みてえじゃねえか。時代遅れのじいさんはそろそろ引き際ってわけかね。館様、死んじゃうみたいな言い方やめてください。あの世で海と越後のじじいどもが待ってんだよ。
せ願おうか。おめで使わず。
客人に治療してやんだ。
誰か稼いを頼む。俺の相手をしてくれる魔法は貴様か。
天下統一相成りましたぞ。
秀吉殿の器のもと、あまたの才と志が結び、天下。なんじゃいきなり。わしはそもそも寝ておらぬ。ただ目を。なんじゃ。急にわしの体の心配などし、わしは健康には十分気をつけておる。病を得た体では天下を治めることなどとても。木村、援軍を頼みに推参いたした。上杉景勝殿にお目通り願いたい。直江兼次、主に代わり話を聞こう。徳川の猛攻の前に我ら真田家はなすすべがございませぬ。恥を忍びお願いいたす。どうか上杉家の力を。雪村に問う。勝てぬ戦と分かっていてなぜ戦う。徳川に服従するのも道。さすれば真田家は滅びずに済むだろう。武士であるゆえ武に生き主の目に。お待ちください。これより。それだ、金継ぐだ、銀に。
秀吉が成したよう頼むぜ。その先もお前らが支えてくれ。はっ。豊臣のよ、必ず守り抜いてみせます。家康は必ず天下を狙う。だが力の差は歴然。今は戦え。一時は徳川の風下に立とうが、力を合わせればまた家を立て直せる。なのになぜ。家康は豊臣を必ず潰そうとする。奴の志が誠のものであればある。奴が数と力で押してくるなら、俺は絆の力で立ち向かい勝つだけだ。豊臣家の存続を願うことと秀吉殿の意志をつなぐことは違う。秀吉殿の子らはそれを分かっておる。ならば進まれよ殿。秀吉殿の志をつなぐためにもな。小田原は落城。豊臣秀吉のもとに天下は統一される。長き乱世は終わったかに見えた。だが秀吉が没し、家臣の抑え役前田利家も病に倒れると、天下は再びくすぶり始める。次なる天下人の座を狙って徳川家康が動き出したのだ。家康の実力を目の当たりにし、秀吉子飼いの将加藤清正、福島正則らも徳川方につく。一方石田三成は豊臣の天下に固執し、家康への対抗姿勢を強めていった。秀吉子飼いの将の対立は正則らによる三成襲撃事件にまで発展する。三成は家康の仲介で難を逃れたものの、沢山城での蟄居を命じられてしまう。この時三成と志を同じくする上杉家の直江兼続は弾劾状を送って家康を挑発。怒りに駆られた家康が会津討伐に向かうと、これを好機と三成は動いた。反家康派の大名を糾合し、家康が開けた伏見城を囲んだのである。第1話、伏見城の戦い。家康は今上杉討伐に向かっている。その隙に伏見を落とし畿内を抑える。その後伊勢美濃を制圧。上杉の兼続らと共に家康を攻撃する。壮大な計画です。絵に描いた餅だと言いたいのか。
よくお分かりで。そうかもしれん。俺は是が非でも勝たねばならぬのだ。豊臣の世を守るために。頼む、サコ。お任せください。こう見えても殿と同じだけの治療持ちです。ただ飯食いの役立たずじゃ殿の顔も立ちませんからね。申し上げます、島津義弘殿が我が軍に加わりたいと。島津は東軍についていたはずだ。殿、相手は強大なんです。使えるものは何でも使うべきです。分かった。島津の女性、ありがたく受け入れよう。形にはもうこだわらぬ。どんな手を使っても守り通してみせる。どうすればよい。秀吉様の気づいたよ。第一大満大吉、一人が皆のために、皆が一人のために尽くし天下がなる。家康不在の隙に伏見を落とし、速やかに機内を制圧する。北東砦と南西砦を奪い、城兵の息をくじけ。勝敗は明らか。長州を持つ軍が解除を進めます。
ち取ったり。なれど殿の命なくば城は渡せぬ。降伏せぬかならばこじ開けるまで。ついている暇はない。強行突破を試み
様はなぜ我らに味方した？わしは負け戦が好きだ。覚悟しろ。我らが負けるという国城は保守中ではないか。この戦ではない、大博打の武勇、うすうすは感づいていよう。この気迫で進む。
とただを討ち取れ。
伏見城もようやく落ちましたな。いよいよ次は家康。兵を集めてくれ。諸君、これより我らは家康との決戦を迎える。その前に皆今一度、己が、俺は皆一人一人に自らが真に望む道を、この乱世に生まれた一個のもののふとして、だがそれでもここにいたい。皆がそう共に進もう。おお、すごい熱気ですね殿。俺は信じている。世に義は確かにあると。そして義を信じ合える友ここにいると。共に進もう。造形相当な髪型にかぶれたか。義士たる者、茶器より武具を集める者、見よ、同じ髪型かぶれの山犬がよだれを垂らして茶器に食いついている。見れば見るほど良い仕事よ。この茶碗はいくらした？何？数千貫？なんという情けない顔だ、政宗。だらしないぞ。何をする、政宗。茶碗が粉々に砕けてしまったではないか。わしは今まで数多くの戦を戦い抜いてきたが、一度も驚くことはなかった。だが茶器の値段を聞いて驚いたとあっては龍の名折れよ。高額の茶器を少しもためらわずに砕いてしまうとは。青臭い男ではあるが、時折見せるあの豪気、いずれ天下に吠える山犬になる。
うございました。